はい、今日はですね、未開封ブックスのテープ付きとについてお話しします。テープ付きとかテープなしとかって言われてますけど、ここのテープですね。ここのテープがあるかないかで、この未開封ブックスのですね、形が全く違うということになります。このテープがカットされてるイコール中が、このサーチされてるものとかですね、そういう疑いが出てですね、この価値が、例えば1万円のものが3000円ぐらい下がっちゃっているようなね、それぐらい大事なのは、このテープですね。今イオンとかお店によっては、そういう転売を防ぐために、カットするっていうお店結構あります。だからって皆さんもですね、この未開封ボックスを手にするときにはですね、このテープ、非常に重要です。気をつけよう。じゃあね。